はい、おはようございます。ダンドラと申します。対戦よろしくお願いいたします。皆さん、昨日僕が上げたリミックスバウトシールド戦考察みたいな動画って見てくれましたかね。昨日の動画、本当に編集終わった後、その動画を投稿するタイミングでなんかいいタイトルが全く思い浮かばなくて、なんかしゃーなし元シールド戦優勝者によるみたいなちょっとカッコつけて書きましたけど、あれちょっとイキりすぎたかなと思って若干反省してたんですけれど、まあなんか意外とまあ、そのみんなに受け入れてもらえてて、まあ、ちょっと感動したっちゃ感動したんですけど、これ終わったか。そうだね、はい。気になってた新しいデッキ組んだんですよ。打つカードもないしな、グラジオ打っとくか。はい。あおい。これ終わったか。終わったくさいぞ。いや、まあ、雨1、山にあるってことだから、そこメガニウムに吐いて、まあ、どうにかするしかないですね。とりあえず、ブルーから展開しないと始まらないんで。無人貼っとくか。終わり。これでピカゼク10ターンぐらい止まってくれへん。いや、まあ、ちなみに今日僕が使うデッキは、まあ、割と多分、有名、まあ、今となっては結構、まあ、有名なデッキですけれど、二毒院とラグラージと、あとなんだっけ、メガニウムが入ってる二進化のバーゲンセールデッキですね。まあ、これで2進化ポケモンを大量に立てて、2毒院とラグラージで手札を補充しつつ、パワーラリアットで相手のタックをワンパンしていくと、そういうデッキになっておりますが、ハイパーボール、これ無人刺さりそうだな。あ、で、そう、一応僕も今回、なんだっけ、そのリミックスバウトのシールド戦に、終わったくさくね、これ終わり？終わりですか？やめろ、なんも引くな。終われ。はーい、対戦ありがとうございました。いや、ボーマンダのコインなんてあるんだ。海外はなんか、いろんなコインがあっていいですよね。まあどうだろう、日本はその、ないものよがりなのかな。海外の人は日本はコインいろいろあっていいなって思ってるんですかね。はい、よろしくお願いします。ああ、まあまあまあ、ぼちぼち、悪くないっすね。まあ、よく言えば、初手、宇津木博士のレクチャーが良かったけど。はい、対戦よろしくお願いします。海老沢か。ってことは、なるべく先行2ターン目までに、二進化まで育てちゃわないといけないな。まだカポエラが、あれカポエラもういんのかな？あいつっていつ登場したんすかね？覚えてないけど。うい。まあでも結構ポケモン自体はいるから、ここで飴を持ってきて増殖させれるんだよな。なんで、ブルーとネストでいいかな。で、チコリータ置いときますか。おい。で、ヒットアンダーウェイで格闘道場があると、水五郎が落ちてしまうんですが、まあ、それは、いいと。終わり。あれ、カポエラって言ったんだっけ？なんか、それが気になって話したいこと話せないんだけど。ちょ、待って、調べさせてください。紐か。おい、あげる。んてか、なんで紐なんだ、相手。あ、反動減らしたいってことか。ってことは、道場を引きに行きたいのかな？ 60 で飛ばせるもんね。そういうわけでもなく。カポエラー。SMQB だから、まだないのか。あれ、まだないっすよね。うん、まだない。じゃあ、ここで、飴2枚でいいんじゃね？ほいほい。さあ、じゃあ、バッシリ立てていきますか。とりあえず、まあ、ここいらないんで、多分。これをメガニウムに変換して、うい。でまあ、こいつはちょっとまあ、生贄に捧げましょう。リリース。OK, OK, いいぞ。で、ここも入って、違うか。いや、まあまあ、いいか。じゃあ、パウィードローで、ハンド増やしていきましょう。ああ、はいはいはい。まあ、どこでもいいっちゃどこでもいいのか。どうせ雨が引けなきゃあれなんで、おい、おい、おい。
いいね。この一旦でポケモンが大量に立つ姿は見ていて割と悪いものではないですね。ニドランがいるから、まあ、とりあえずおとなしくここ立てに行きますか。おい。で、まあ、次の番前は飛ばしてくれないかな。さすがに沢村で裏殴ってくると思うから、そうか。そうですね、次の番、まあ、前を落としてくれなかったら、あれっすね。こいつのクイーンズコールでラグラージ引っ張ってきて、まあ、殴りますか。ただ、80ダメージしか出ないからな。結局、調布引かなきゃ、エビを落とせない。このまま殴ってきそうだな。はいはいはい。手張りもしたからそうだよね。はい。懐かしい。この動き懐かしいな。はい。前を飛ばしてきたんで、まあ、鳥かそつけて殴りに行きますか。はい、このデッキ、その、なんだろう、殴れる回数が決まってるんで、まあ、そうっすね。クイーンズコールで引くカードもちょっとまだわかんないんで、先引いてからでいいか。おい。お、帳簿を引いた。帳簿引けたは強いな。ってことは、これクイーンズコールでまずメガニウム引っこ抜きますか。このデッキマジでなんかね、頭おかしくなるんですよ。徐々に、もうね、ほんとなんか回してると徐々に頭バグってくるんですよね。あれこれ使ったっけ、先どっち使えばいいんだみたいなね、まあそういう、まあ、自分との戦いみたいなデッキですね、これは。とりあえずもう一回使える。で、ここをもう一回立てるかどうかはポケギアの結果次第みたいなところがあるんですけど、あ、でもここ、この間立てるの確定してるから先立てちゃっていくか。はい。サポート1枚でポケモン2匹持ってこれる手段がこのデッキないんで。まずこれでいいはず。で、最後、長文を2回起動させないとダメなんだよな、多分。引っ張ってくるカードはさすがにポケギアの後でいいはず。あー、悪くないっすね。この番サポはまだ使ってないから。グズマで裏のディアンシー狩るか。ああいう系統のデッキ、多分ディアンシー狩っとけばどうにかなるんだよな。すげえざっくりしてますけど。クイーンズコールで次のアタッカーも用意して、ケッキング？こいつらが、あ、まあ関係ない。二度クイーン立て続ければいいけど、まあラグが欲しいよな。おい。めちゃくちゃ腹減った。今日夜、今夜の8時ぐらいなんですけど、今日僕パンしか食ってないんですよね。120なんで、こいつで殴れるか。はい。じゃあまずは1回目殴りますか。パワーラリアットは自分のベンチの進化ポケモンの数かけ50ダメージを追加。210ダメージ強い。もう1匹いたら260、8枚1個に290でタッグチームも満パンできますからね。次のトリカソも引いていくと。このトリカソじゃない、長部は大事にしていきますか。はい。で、このデッキトリカソ4と長部しかエネが入ってないんで、まあそう、殴れる回数が、勝負を割られてしまうと5回なんで、あ、ジガルで出てきてくれたってことは、こいつを倒せれば割と、エネの枚数は足りるかな。ってことは、あと1枚のグズマを引きに行かないといけないから。はいはいはい。どうぞ。で、そうなんだっけ、リミックスバウトの話か。リミックスバウト、まあ僕も一応、まあ日付はちょっと伏せますけど、まあ今年もね、出るには出るんですけど、まあそうですね、今年はリストバンドに切り札を仕込む不正キッズがどのぐらいいるのかってのは気になるところですけど、まあなんかこういう言い方をするとね、なんかちょっとイメージダウンにつながるんであんま良くないんですけれど、まあでもいないとも限らないですからね。とりあえずラグラージ立てに行く前に、あ、でも捨てたいカードも怪しいんだよな。まあ、ウツギックスのレクチャー捨てていいか。で、サイドが4になったタイミングでこいつが飛んでくるから相手にグズマをなるべく強要したいんですよね、個人的には。だから裏のこいつで殴れば120で一発耐えるから、はい、まあ、これでラグ引けたら別のポケモン引っこ抜けるけど、てか別にあれだな、ラグしか欲しいポケモンいないから先パワーなない、クイーンズコールでよかったな。ケッキングはなんか普通に弱点疲れるだけなんであんま強くなさそうなんですよね。まあ、とりあえずここでいくか。おい。で、もう一匹ポケミンを呼んどいて、エネの枚数とグズマがあるかだけ確認しといて、エネが1ってことはサイドに取り返す方が1あるのか。から、手帳でグズマを戻してっていうのがなんかそのうち必要になりそうなんですよね。ケッキング使わんしょ。まあ、必要になったらまた引っ張ってこればいいんでね。このデッキはこのメガニウムと、なんだっけ、二度クイーンさえ立っちゃえば割と融通が効きますよ。じゃあ、早熟ハーブで。
なるほど、なんか替えループ使ってる東進さんの気持ちがなんとなく分かった気がするでここまあエネ張ってこいつ指導させてもいいか、指導させて次の番なんやかんやれんで、ブルーは最初の動きを安定させるとともに終盤はねパワードローのコストにもなるんで、まあそうですね、そのうちグズマ引きたいっすけど、うん、ここはまあ飛ばしてもらっていくか、別にここで入れ替え吐く必要もないんで、じゃあアワーラリアットで基本的にヒエクトの殴り合いはちょっとねこのデッキも苦手には苦手なんですけれど、立ててしまえば逆に相手もこの2進化ポケモンを気絶させるのは結構大変なはずなんで、はい、まあマッシュで殴られるんで、まあ次の番どうするかですね。長武はまあ最後まで取っときましょう。いつとラッシュされるかちょっと分かんないんで、カポいるやんあれカポいんの、コントみたいになってしまったけど、ちょっとこいつ到底こ持ってたらよかったのにな。ね、持っててもいいじゃんね。これで入れ替えるから先こっちでいっか。おい、なるべくこいつは無視したいんでね。じゃあちょっととりあえず不必要なパーツを山から引っこ抜くところから始めます。このああそっかそっかそっか、 GX ポケモンは引っ張ってこれないんだもんな。でここは宇津木で回収する可能性があるからこっちでいいと。おいで、いやてかこの子もう宇津木使わないんだよな多分この試合まあでもいっか、先使いますか。はい、宇津木で引くかも、宇津木で回収するかもって次捨てていくっていうね。となると、まあ、全力で引きに行きます。どうせこいつまだ必要でしょう。で特性止めても意味ないんだよな。はい、早熟ハーブいやまあまじこれ怒られるな、やめようはい、でキッキングじゃなくて生キラも引っこ抜いといて、ういで、じゃあパワードローで、まあ、グズマ引けたらいい、引けなくてもまあどっちでもそのうち引ければいいやって感じ。あーってことはグラジオでなんかうんエネとグズマの枚数以外確認してないんだよな。かといってなんか引きたい、使いたいサポもないんでグラジオで確認しておきますか。あーなるほど、スタジアムはまだ山にあるから抜かなくて、ワンチャンもう一匹立てる可能性ありますからね。じゃあ入れ替えで、80なんで飛ばせないっすもんね。で、長武はここに貼っても110で飛ばせないから、まあこっちでいいや。うん、長武はちょっと最後まで取っときたいんですよね。じゃあ、パワーラリアットで。いくつやな、500ぐらい飛ぶんじゃない？オーバーキルだな。このゲーム、この対戦ちょっと最後にダメージいくつ出たか見てみよう。で、多分そうですよね、スペシャルコンボとこのくるくるポンがあったとしても、まあ結構サイドレース的にもこっちが先取り切れそうなんですよね。グズマ引けたタイミングでこのジガルで分かれるんで、はい、あ、入れ替えるか悩んでるのか。生贄に捧げてきたぞ。あと鳥かそが山にあと1あるんですよね、多分ある。どうせもうちょっと山にポケモンはいないんで。トリカソ1ので最後グズマ長武で裏の地軽で飛ばしてっていうのが理想なんで、じゃあ山を圧縮していきますか。おい、あ、グズマを引いた、ここで引いたならそっか。はい、でここでもう飛ばしちゃっていっか。うん、なんか早すぎるような気もするけど、まあ、リセットスタンプ今ないしね、ここも必要ないかな。おいで回収で、なるべく鳥かそで殴りたいんで、スペルカードは、ここかな。あ、OK、引いた。で、これ以上山削る必要は、あ、まあ、友達手帳引いておきたいってのはあるか。ほい。ほい。引いた。じゃあグズまで、ここ引っ張ってこいつでよくって手張りで手帳でグズマに戻して、まあ多分勝ったでしょう、長文もあるし、使えるカードは使っとこうそうか、ポケギアで次の場引っ張れる可能性あったから、ジャッジ警戒するならポケギアは打たなくてよかったかもな。
で、無人も貼っといていいか。使わないっすもんね。はい。不意のワンダーラビリンスが飛んでくるかもしれない。まあ、それでもハイドロコンプで大丈夫か。じゃあ、パワーラリアットで、吹き飛ばしてけ。いや、まあ、こんだけ揃うと強いよな。そう、このデッキ多分最初の1段目か2段目をどう乗り切るかが勝負だと思うんですよね。はい。じゃあ、終わりで。まあ、さすがに追いつけないでしょ。そうか、相手としたらこれで勝負が、勝負じゃない、トリプル加速が4枚切れたからワンチャンもう得ねないかもってのがあるよな。なすごいいろいろ入ってますね。うん。まあ、ここの海老沢カポでダメ感ばらまきつつ、マッシュとかジガルデで、まあ、ワンチャン効果力も出していくみたいな、そういうデッキっすかね。うん。まあ、ちょっとヒエク相手なんでどうなるかと思いましたけど、ジガルデ GX を飛ばせたのが大きかったっすね。じゃあこれ貼ってパワーラリアット。はい、大さんありがとうございました。おお、なんかこのデッキはあれ、なんかあれだな、珍しくっていう言い方もあれだけど、なんかまあ綺麗に回りましたね今は。じゃあおまけのパック開封のコーナーはこれだな。ガーディアンライジングしよう。これあれですね、あのアローラの月光とか君を待つ島々なんでワンチャンテテフ GX が出る。まあ、テテフももう割と2枚持ってるんで3枚目はあんまいらないですけどね。まあ、ワンチャンシャトレーヌのデッキ使う時とかに必要か。おマルチ付け替えが出た。ああ、